からメスガキパワー、食らってみる？おはよう、ちゃんと起きた？朝からぼーっとしてると、メスガキパワー注入しちゃうぞ。こてつ特製元気チャージ朝バージョン。いくよー。ガーブちょっと目覚めたかな？ちょっとでも元気出たなら、登録とコメントしてくれなきゃ、もっと噛みついちゃうかも。またねー。